豪州潜水艦自国建造計画が終焉を迎えていると地元メディアが注目しています。では今回詳しく見ていきますが、原子力潜水艦を安易に通常動力型潜水艦に変更できると考えていたしっぺ返しは今頃来ていますね。日本案だったらもう何隻か納品していたのに。オーストラリア海軍が現在運用中のコリンズ級潜水艦を代替するものとしてアタック級潜水艦計画を推進し、それをフランスのシュフラン級原子力潜水艦の改造版に決定したのは2016年だった。今年2021年にはそこからすでに5年の歳月が過ぎようとしているが、延べ12隻にも上るこの潜水艦代替の大規模プロジェクトはコスト面のずさんさからも実現が危ぶまれている。フランスのシュフラン級原子力潜水艦を製造するゲンナバルグループ社。当時の DCNS 社は、アタック級潜水艦計画の12隻の建造費用を約2兆1500億円、1隻あたり約1800億円と提示していた。これが契約段階になると、約4兆3000億円、1隻あたり約3600億円まで倍増しており、さらに直近のオーストラリア側の試算では、合計7兆4400億円、1隻あたり約6200億円にも達すると報じられている。日本の海上自衛隊の場合、2020年10月に進水した最新鋭の大鯨型。一番艦の建造費が1隻約800億円と言われており、これと比較すれば最初の1隻約1800億円でも十分高額だったことは明らかだ。オーストラリアでは、このアタック級潜水艦計画について、自国内で艦艇の建造を行うことで、製造業の雇用政策の一環として機能させることを期待していたが、こうした政治主導の弊害が指摘されている。これは、オーストラリアから自動車製造企業等が相次いで撤退し、国内産業の空洞化を招いているという経済的問題が根底にあり、兵器としての潜水艦のあり方を優先しなかったものとも言えるだろう。さらに、軍事関係者からは、アタック級潜水艦計画が、シュフラン級原子力潜水艦を通常動力に変更するという部分にも疑問符がつけられており、実績のない機上案に安易に乗っかってしまったとの見方もある。仮に、シュフラン級原子力潜水艦の通常動力への変更が行えたとしても、オーストラリア海軍は、アメリカの兵器システムを、このアタック級潜水艦にも搭載する予定で、これに関する作業工数も問題視されている。そのため、兵器システムを供給するアメリカ側は、すでに、その実績のある日本の、流型を選定時に推奨していたとも言われているが、国内での艦艇建造を最大の目的とする中で却下されたようだ。こうしたオーストラリアの兵器調達と政治という2つの問題の根本は、実は地理的に軍事的な脅威となりそうな存在が太平洋戦争以後にほとんどいなかったことにも、原因があるようにも思える。太平洋戦争時のオーストラリアは、アメリカとの連携の遮断を機とした。日本軍によって爆撃を被るなど、直接の戦争参加国として南下してくる。
日本軍を撃退することが最重要な課題だった。日本が連合国に太平洋戦争で敗北すると、オーストラリアの仮想敵国は、東ティモール問題で衝突したインドネシアが最有力となるが、全面的な戦争をするような関係とはならず、相対的に平和だった。それでも、四方を海に囲まれた大陸であるオーストラリアは、やはり国防用の兵器として潜水艦の取得を進め、1990年から2001年にかけて現行のコリンズ級潜水艦6隻を建造し就役させる。コリンズ級潜水艦は水中排水量3353トン、長さ 77.8 メートル、全幅 7.8 メートルの通常動力型潜水艦であり、スウェーデンコックムス社のメステルイエトランド級をベースに規模を倍増させたものだ。コリンズ級潜水艦はアーストラリア南部のアデレードで建造され、今回のアタック級潜水艦計画と同様に国内建造とすることでの雇用維持の政策としても活用されたが、順調ではなかった。それがオーストラリアの潜水艦建造技術だけに起因する問題なのかは不明だが、コリンズ級は潜水艦として最もコアな要素である。船粛清に難があると同時にトラブルも多発し、総じて不評だった。しかし、アタック級潜水艦計画が暗礁に乗り上げている現在では、そうしたトラブルにも根気よく対応してきたスウェーデンコックムス社の評価が逆に上昇する皮肉な傾向も散見されているようだ。これは導入が遅延しそうなアタック級潜水艦計画の状態を鑑みて、コリンズ級潜水艦に延命措置を施して収益期間を延伸させようとの動きであり、その期間で新たな潜水艦調達を行おうとの意図がある。この案が現実的か否かの判断は現時点では困難だと思えるが、個人的には今後も費用的にアタック級潜水艦計画が高騰するのならば、一向の価値はあるのかもしれないと思える。ただここに来て、いよいよ、オーストラリアの足元を見ていた感のある。フランスも、ある程度現実的な落としどころを提示して幕引きを図るのではないかとの予想もあり、予断を許しそうにない。そもそも、オーストラリア海軍が新型の潜水艦を寄給する目的は、軍事的には中国の南シナ海進出等で久々に現実的な軍事的脅威を実感しているゆえであり、対中関係の今後が大きく影響するのだろう。